ディアステージへようこそ2021、こちらのライブの配信が今まだ配信中で、ただ、明日があってかな、配信見れるのがで、今チケットの方もまだ販売してるのでゲットすることができるんですけれども、そのライブのタグってのがあって、ディアステージへようこそハッシュタグ DS へようこそ2021っていうやつがあって、なんかそれのタグをちょっとみんなで見ながら進めていこうかなと思ってね。5億回見た、すごいね